もなんで栃木に来たの？まあお恥ずかしい話なんですけど、僕頭悪いんですよ。で就職先が関東圏内で一番受かりやすいところに行っていた栃木の某某会社。あ、要は就職のためにこっちに来た、はいはい、そうなんです。親元も出なかったんで、ちょっとまあこんな人間ですけど、実は口数が多い人間ではないんで、やっぱり。あ、そうなんですか。元々は、元々はちょっとまあ引っ込みじゃんっていうのもあれですけど、まあ意外とネクラな方だったんで、うん、まあけどそのと対照的にやっぱこういう場面でやるとめちゃくちゃテンションが上がっちゃう人なんで、うん、なんでオンとオフのスイッチが激しいんですよね。そう、だからライブとかやるとめちゃくちゃ元気な人です。あー、はい、でもいいね、それはね。はい、でいいところもすごい感じ。あー、でも引っ込みじゃん。いやいやいや、あなたがいじめっ子なのはもうパカパカしないご覧になりましたちょっと隠そうなあ、でもそうなんだね。音楽自体のまあ歴史というかはまだまだあ、まあ、浅いっていうか、うん、これからって感じなんだね。まあそうですね、うん、なんかけどきっかけありました。きっかけは、うん、どんなきっかけ。もともとバンコブチキンさんとか、まあ、バンコブチキン結構でかいアーティストじゃないですか。まあすごいね、チケットも取りづらい、うん、まあそんなこんなで、まあ、いろんな、まあ、メジャーなアーティストを聞いてたんですけど、うん、アーティストとの出会いでこう変わったっていうのもありますね、やっぱり。一番で言ったら誰なの。一番、まあ、僕の人生を変えてくれたのは、うん、ダオコってアーティストです。おお、打ち上げ花火。あ、やっぱジンジャー君は知ってんだね。で、うん、それのそのアーティストさんが初めて行ったライブ、うん、あ、そうなんだ、はい、うん、でライブに行く楽しさを知って、うん、でライブしたいっていう気持ちに変わって、うん、で今に至るっていう感じ、うん、で、まあ、栃木に来て、まあ、こう満足ってさっきおっしゃった、うん、思いますけど、うん、まあ、結局トータルして自分の人生って、まあ、こういう風に行き着いたんだっていうことがやっぱ、うんうん、いつも思うんですよね。なんじゃかんじゃ音楽やれてるじゃんみたいな、うん、やめなきゃよかったなみたいな、やり続けてよかったなって思える人生ではありましたね、うん、鈴木さんはもう10年ぐらい、もう、まあ、言えば鈴木さんだって20年ぐらい音楽やってますもん、ね、まあまあまあやってるかって言われたらそうだね、はい、まあ、僕もまあそれぐらいやっぱ音楽はやり続けたいと思ってます、うんうん、まあ、それをまあもし結婚した時に子供に伝えられるのでもありますし、うん、まあ、自分でももっと出せるものでもありで、ありたいっていうので、やっぱこう長く続けている人たちを見ると自分ももっと音楽っていうのをやっていきたいって思いましたね、うん、はい、ね、あの今言ったけど子供15年後かな、うん、パカパカチャンネル見たら面白いよね、うん、そうですよね、うん、この姿、うん、お父さんやべえやつじゃんみたいな今なんてもうネットの情報とか全て記録される世の中ですからね。まあね、だからね、うちらの時代からしたら、うん、羨ましいって言えば羨ましいわけよ、うん、そう、そうですよね、うん、俺も今の時代に生まれてよかったって思いますもん、ね、普通に、うん、うちらの時代なんて、うん、卒業アルバムのほとんどの人は連絡つかないぐらいの感じなんで、うん、そうですよね、うん、だって自宅の電話番号載ってるけど自宅ねえもん、うん、そうなんですよね、学生入りだなんだかんだで、うん、それに比べてさ、もうみんな携帯の時代じゃない、うん、そうですよね、うん、そうなんですよね。やっぱりしかも発信できるじゃないですか今なんてもう、うん、携帯ちょっと全世界にも、うん、そうそうそう、はい、連絡先知らなくても調べられるからね、はいはい、大体まああのなお父さん言うけどな、はい、好きな女の子に電話するときな大体向こうのお父さんが出る時代ああ出た怖い嫌だいやリアルにそうなんだから嫌だ嫌だ、まず家にかけて、家にかけてあなんとかさんのお宅ですかっつうところから始まってあもしもし夏風邪もしますけど始まるんだからやばいそれは怖いで、繋いでもらえるか、うん、うちの子に何か言おうかみたいな感じ言われるか、うん、時の運みたいな、はい、あもう今なんても呼び出しちゃいますもんね、個人でもねすぐだもんね、はい、いやー今の時代でよかったそれでいくとそのポケベルとかってのはもう革命的だったんですね携帯の前ポケベルはそうね、うん、そうですよねあの個人で持つっていうアイテムの第一号のポケベルそうですよね、うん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 、電話してよとかはいちょっとね一言メッセージだけでも全然もう違うっていうかそうそうだから仲いい友達にこの数字を送ったらちょっと電話かけてねとかああ、そんなやり取りをしたのがポケベルだったんで、ね、あそっかそっかそ時間帯を知らせるだけでもそうそうそう家にかけてもそうか出られるんですねそれは今いいよとかだから10114とかおお今今いいよはいはいはいあ、丸が丸ですねあそういうことかで、いいようでしょあ、すげえそういうことな愛してるとか114、16
かな、一番ブロック、はいはいはい、と愛してるとか、なんかそんな暗号文字があって、はいはいはい、これは昭和平成でも自分の、その、まあ自分は兄がいるんですけど、うん、自分の兄貴はポケベル世代で、うん、そのなんか暗号の、暗号っていうかそのメッセージの一覧表みたいな本持ってます、ね、あーマジで、うん、だからこれ40代の人が見たら、あー分かる分かって共感してくれるみたいな、いいかもしれないですね、うん、何のこっちゃも、何のこっちゃで食ってましたからね。そうですね、やっぱ時代は男と女だよ。男と女です。あ、ごちそうさまでした。はい、ありがとうございます。もう本当にもう革命でした。ペロッと食べる。完食じゃん。完食でした。なんちゃかんちゃ食えないかなと思って全然食えましたね。ね、あ、今日はもう食べれませんみたいな。いやいや、バリバリ食いました。美味しいでしょ。美味しかったです。今度普通に一緒に来よう。はい、そうですね。動画の向こうの皆さんもぜひね、うん、本当にもうびっくりしたぞ。エリンギちゃんも私も行きたいと。エリンギちゃん可愛いんだよ。あのアナザリー、うん、アナザリーのエリンギちゃん、はい、あのキーボードやドラム、今や現ドラムでしたね。あ、ドラムもやキーボードもやってるしね。ドラムめっちゃ上手くなってたよね、この前、うん、だ必死で練習したんでしょうね。ねえ、すごいですね。いやまだぜひヤンザリーさんも聞いてみたいですね、うん、本当に。いやいや、はい、一緒に行こうよ。じゃあだから、まあ、そうですね、対話しようよ。あ、対話しますか、うん、夢のよう。 そしたら俺一日幸せだから、はい、てか電話しようよ。だから弾き語り枠で出て。僕音楽できないんで、まあ、弾き語り挟んでもいいですよ。自分前座でやって最後と大鳥でやって。ああ、いやいやいや、左手歌っちゃうよ。まあまあまあ、全然けど、俺線香花火はコピーしたよ。あれもね、うん、だから、うん、いい曲で、うん、やっぱもうかっこいいんで、うん、彼の真似をしたいと思って、うん、やっぱありますよね、なんかそういう道しるべみたいなの。でも、まあ自分の話ちょっとだけしちゃうと、はい、そのコピーをすると、まあすごいね、怒られちゃうかもしれないけど、その本家を超えるつもりでやらないと、うん、あのもちろんすごいね、いい曲なんで、うん、あの全然超えられてると思ってないんだけど、でも気持ち的には超えるつもりで、うん、あの原曲とちょっと違うアレンジしたりとか、うん、歌い方もちょっと変えたりとか、うん、自分の色を出してやることで、うん、コピーじゃなくてそのカバーになるっていうか、うん、ね、やっぱりだからコピーじゃなくてカバー曲やってきて、ね、自分はあって、うん、だからもし知ったのが、俺からするとガガガさんじゃなくて、うん、ゆうたくんの線香花火で知ってるんで、うん、はい、元祖になっちゃうわけよ。あ、まあ、そうですね。あ、そうなん、もともとあれコピーだって。違う曲になっちゃう。違う曲になっちゃう。ガガガ SP さんっていう方の曲なんだけども、うん、その人たちもすごい上手いんだよ。ガガガ、あ、好きですよ、僕も。ロック調の線香花火で、うちらからしたら懐かしいサウンドでもあるんだけども、でも初めて聞いたのは龍太くんの線香花火だったんで、あのパンクの曲を、うん、まあ、アコースティックバージョンにしたっていう、うん、まあけど一番最初に聞いちまえばそれがオリジナルになりますから。あ、そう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 、うん、で龍太くんのすごいとこって、うん、どの曲歌ってもオリジナルなんだよ、うん、まあ確かにミスチルとか歌うと似てるという人も多いけども、それでもやっぱり俺からしたらやっぱり龍太くんがオリジナルなんだよね、うん、そういいですね、声質がその人っていうのが、うん、そう、似てるっていうだけで、はいはい、うん、いや、そこはまあなんだ、歌ってる俺もあるんで、やっぱそのオリジナルの歌声っていうのはやっぱいいなって思います、ね、うん、あるよね、うん、まあ、その上田さんのしかりですし、アナリーさんのしかりですけど、うん、聞いたことがないですもん、声で。俺も X がもともと好きだったんじゃん。あ、そうですよね、うん、カラオケで俺が X を歌うとすごくウケるわけよ。なんで X を覚えてったら、うん、だから X ばっかり聴いてたわけよ。うん、そしたらいつの間にかハマっちゃった。あ、でも自分もそうですね。ミスチルとか、ね、周りに言ってくれますけど、うん、自分もともと好きじゃなくて、でもむしろ、うん、あ、そうなの。自分はちょっとむしろ嫌いなぐらいで、あ、ちょっと軟弱な音楽だって自分は思っちゃってたんで、で、なんか似てる似てるって言われるもんだから、うん、ちょっと聞いてみるかと思ったら逆にハマっちゃって、逆に、あ、でも結構近いかもしれない。そう、そういうことですよね、うんうん、今はもう大好きですけどね。あ、ほんと、まあけどいいもんですよね、本当に、うん、なんか自分の知らない音楽を好きになるっていうのはやっぱなんだ、自分の音楽性も広がりますし、うん、そうね、はい、そうなんですよね、はい、そうだよね、うん、だからどんなジャンルでも聴いてみるって大事だよね、はい、うん、あ、やっぱちょっとアーティストだね、ここは。まあ僕もアーティストですよ一応無名ですけど、これからね、はい、その六本木にぜひビルが建ったら、うん、あの呼んで、はい、もう六本木で遊びに行こうか、招待しますよ、うん、シャンパンとかで用意してね、ツアーとかも専属シェフにして、ああ、もうシェフもうシェフで、もういや、そう、まあ、あ、でもね、六本木にね、平僕あるから、ミッドタウンに入ってるんで、うん、
もう全然行きたいですもう、うん、だからまあやっぱ住みたいっていうのもありますしね、まあまあ東まあ、一番日本の一番でかいところにやっぱ住みたいという意識はあるんで、うん、まあなんでしょうね、やっぱり一番が嬉しいいんですよね、やっぱりどんなことでも、うん、そうだね、まあ、やっぱ、まあ、台湾とかしますけど、やっぱ自分らが一番うまく見せたいっていう気持ちはすごい、あそれはそうだよね、たとえ演奏が下手であっても、やっぱ一番盛り上がる出せれば勝ちとか、うん、やっぱね、うん、そういう思考とかもあるんで、うんはあ、ライブはね技術だけじゃないからね、うん、結局は、はあうんうん、何か別に演奏とか劣っててもいいんで、誰かしらよりかは何かでもいいから1位取ってればなるよね、そういう活動も一応頭の中で考えながら生きてます。じゃあ次、神様かって曲。神様か、はいはい、この2曲がまあ一番結構出来が良かったかなっていう、ね、あ、ほんと、はい、創作のこだわりとかもあんの結構。そうですね、まあこれ、まあ、さっき言った神様かって曲の歌詞っていうのは、いろいろ人に怒られたりすることがよく人生ではよくありますよね、うん、でまあいろんな声あるじゃないですか、まあ、批判の声とかも、ね、神様かって別になんか神格化っていう言葉があるんですね、ちゃんとした、うん、なんか何かを、まあ、崇拝するみたいな感じ、うん、崇めるみたいな、そういう神様のようなお告げのように感じれれば前向きにいけるんじゃないかっていう思った時の歌詞です。じゃあ結構説得力があるんだな。まあまあそうですね、まあ、でどんな時に曲作ってるの。まあ俺すごいボケっとする人なんですよね、割とボケっと、ボケっと、なんか物事考えながらいつも生きてるんですよね、うん、で例えばなんかお腹空いたなとか、なんか、うん、ああこういうことあったなみたいな、うん、でなんか嫌なことがあったとかそういうのも全部メロディーに頭の中からなんかいろいろ出てくるんですよね、うん、俺は世界で一番強いぞみたいな、そんな感じがどんどんいって、結構言葉にするの好きなんですよ。
文字に、うん、そうやっていろいろなんか箇条書きにしてって歌詞を作っていくっていうのがいつものスタイルです。へえ、はい、じゃああんまり起承転結は考えない。起承転結は考えない。でもなんか歌詞っぽいなんだこうなんだ文文字数いくついくついくつっていうのは大体決めますけど、うん、まあ おもまかに書いてってそこからあこういうふうに。龍太君なんかは起承転結タイプ、ね、あそうです、ね、あそうです。俺鈴木さんのどういう曲作りかちょっと聞いてみたいんですけど。あでもすごい勉強になりましたよね。ちょっと斬新なんて、うんうん、自分はどっちかというとその小説じゃないけどそのドラマじゃないけど、うん、ちゃんとこうストーリーがある。でも、うん、なんかストーリーがないとできないから、うん、ちゃんとなんかオチがあってあっていう、うん、なんか物語っていう感じなんですけど、そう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 だね、まあ、多いよね。そうね、そういうのも作ってみたいですね、うん、でも楽しみだね、こういう若い世代がね、そうやってね、頑張ってくれるっていうのはさ、そうですね、まあどちらかというともう世に出たい人間なんでね、やはり、うん、まあけどやっぱそこの中でもやっぱバンドとしての練習は大事ですし、まあけどそれでも個人の世界観はやっぱ出していきたいんで、そあ俺バンドメンバーの中では多分一番俺が演奏は下手くそですけどね、技術的にはやっぱ一番俺があれなんですけど、うん、まあ、その中でもやっぱり僕らのバンドの一番の目標っていうのが一応決めてまして、うん、何とりあえず5年間やるんですよね。お互い30になるまで1回やってみよう。でその5年間の中で何かを残せるようにしようと、うん、まあ、例えば演奏技術でベースでバンドで5年やってきたのであればその5年間の経験はもう大事なものになるし、なんか残るものを持とうっていう、まあ俺だったらまあいろんな作った歌詞、それもそれこそ CD とかも出したいですし、ウィキペディアにも載りたいですし、あーすごいね。そうなんか残るものを残せたらいいなっていう考えではいます。はい、いやさぶっちゃけうちらからしたら宇宙人なんだけど、ゆうたくんからしたらどんな風に見えんの？なんかもう自分的にはもうすごい新鮮ですね。あ、やっぱりゆうたくんすごそうな。なんかその曲作りのさっきの世界観もそうですけど、あの曲もね、あの聴かせてもらって、あのすごい独特、表現が独特で、まあそうね、うん、自分はなんか何かしらその歌詞に意味とかがないとできないので、でも多分コト君の中ではなんかその完結してる。でも意味あるわ、うん、私 OK 曲多分あるんでしょ。はい、そう、神様かっていうのも造語なんですよね、言えば、うんうん、だからあんま聞いたことない言葉を自分で勝手に作り変えた感じなんで、うんうん、まあけど意味は一応ちゃんとは作ってます、うん、はい、でその自分の中のなんか完結したものを表現してるわけじゃんね、うん、そうですね、 その表現のあれが言葉のあれに変わっていくんですよね、きっと。うん、歌詞であったり、まあ普通に歌詞作るのもありますけど、やっぱちょっと変な言葉を使ってやってみようっていうのはありますね。なるほど、はい、で歌詞ってあの多分基本的に妄想だと思うんですよ。まあ妄想ですよね、なんですけど、でノンフィクションっていうかその、うん、ちゃんとリアルな感じにしたいなと思ってるんですけど、うん、すごいなんか架空の中で完結してるっていうか、うん、それがなんかすごい、うん、ありがとうございます、うん、けどさすごいね、すごいなんか自分が勉強になったっていうか、いやいやいや、そんなまあけど、まあ、次の世代だからね、要はね、まあ、けどやっぱぶっちゃけ思うのはやっぱ個人バラバラなんですよね、思うことも考えることも、まあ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 、まあまあまあ、でやっぱ一番やっぱ音楽やってて思うのはやっぱみんな個性があるから、その個性をどういう風に強みに出していくかっていうのがやっぱり、うんうん、やっぱ重要なんじゃないかなって音楽やってて思いましたね、うん、あはい、すごいね、はい、仕事とかだとまた別なの、そういう感覚って、はい、仕事の時は一緒、こんな感じです、おやすみ。あそうなんだ、でもそうだよね、そうなんですよ、プライベートやっぱ仕事にも、じゃあやっぱ音楽限定なんだね、その辺の感覚、まあそうですね、まあ、仕事はちょっとポンコツなんで、まあいややっぱオンオフスイッチみたいなのがやっぱありますね、いやそういうのもやっぱ実際なくしてたらいいんですけどね、やっぱりやっぱ常に素でいたい、うん、まあそうだよね、それが一番楽なんですけど、やっぱ素がいられないんで、やっぱり最終目標は何？最終具体的に聞いちゃうけど、もうぶっちゃけ、うん、俺の最終目標はどっかでもいいんでどっかのレーベルに契約することですね。あ、本当、うん、いやね、そうやってね契約した暁にはバカバカ紹介してね、そうです、宣伝してね、ゆかりの地でゆかりの地そのアナザースカイとかここ、アナザースカイあなたのアナザースカイ縁のゆかりの地バカバカここ食ってたんですよね、昔 YouTube を上げてもらったんですよ、豚肉美味しいですよねぐらいの感じで、この動画のやつ、あ、ここ懐かしい、そうそうそう、
このギターまだあるんだみたいな。いやでもね、やっぱね、うん、そういう点で俺リュウタ君すごい見習ってほしいと。ああ、はい、そうですね。いや本当にやっぱそういう風な人生を歩んできた方なんで、本当にもうおかげさまでね、こうやって協力してもらってるけども、やっぱすごい人なんでね、うんうんうん、やっぱもう人柄に出てますよね。出てる出てる、はい、ありがとうございます。いや1時間にわたってね、そうやってお送りしてきたけどもね、はい、どうでした今日来て。いや本当にもう新鮮でしたね。もう YouTube に撮ってもらってるのも初めてでしたし、うん、こんな美味しい豚肉食ったのももう感謝の極まりでしたし、もうすもう辿ってきたらもうすごい、まあ、感動のドラマがありますけど、もうひとまず味はもう最強でした。まあ本当に私ね、はい、若い世代にもね通じて、はいはい、ね、もう店長さんにねこのパカパカチャンネルをね、教えてもらって、やっぱ出演機会があって、鈴木さんの弾き語りも見て、あ、このすごいっていう、っていうかね、もう真っ先にさ、手挙げてくれてた。俺マジ出たいっすもうその感覚でね、お父さんは嬉しいわ。そういうことですね。やっぱね、若い子はね、ガンガンこれからも応援したいし、若い子って言ったら、頑張るっていう要素もあるとはね。そうですね。俺にしても多分リュウタ君も同じかな。リュウタ君自分でもちろん頑張っていくけども、それ以上にやっぱ若い世代を応援して、栃木のアーティストを応援したいって思ってくれる人なんでね。そうですね、やっぱもう応援し、まあ、なんじゃかんじゃ競争って言いますけど助け合いですよね。ああでもそういいこと言うね。競争素晴らしい。なあけど本当にこういう機会を作ってくださったものを、いやいやいや本当に感謝ですよ。ありがとうございます。一生覚えておくよ。はい、あ嬉しいですよ。でもね、今後のね、活躍、はい、コト君もそうだし、バンドの方もそうだし、応援してるから、はい、また遊びに来てよ。あ、はい、今度はもう、バンドメンバーのサボテン来るとき教えて。あ、わかりました。俺も行くから。あ、わかりました、一緒に行きましょう。そんな感じでね、はい、今夜のパカパカチャンネルは終わりにしたいと思います。コト君、今日はありがとう。ありがとうございました。最後、コト君の生でまた締めましょうか。はい、では、もう今日は、はい、本当にありがとうございました。はい、はい、お疲れ様です。ありがとうございます。コト君、またね。はい、ありがとう。